長田孝は、日本の生科学研究者、家人。京都大学助教。滋賀県出身。父長田和弘、母、孝の優子、兄、長田淳も家人。13歳で、父の主催する、短歌結社、等に入会。同志社高等学校、京都大学農学部卒業、京都大学大学院農学研究科博士、家庭修了。2004年。 ファンクショナルアナリシスオブ ABC、プロテンズインボルブドインマルチドラッグ、レジスタンスメンブレンリピドダイナミックスにより、京都大学より博士を取得。研究者としては、東京大学大学院リサーチフェロー、京都大学物質細胞統合システム、拠点研究員を経て、助教。2010年に、欧州政科学連合第3回文化会。 ABC タンパク質、多剤耐性から遺伝性疾患までにおいて、生細胞内の一分子観察技術が、膜輸送体のメカニズムの解明に有効であることを、示したとして、最優秀若手研究者賞を受賞。歌人としては、大学在学中より、当や京都大学短歌会に所属して、積極的に活動し、1997年に、風の昼で、 第8回歌壇賞を受賞。2001年には、第一歌集、日輪で第45回現代歌人協会賞を受賞した。2013年、京都府文化賞奨励賞を受賞。ありがとうございます。